野崎さんってどんな人って聞かれたら、大きな愛情を持った方、そしてそれを惜しみなく私たちに分け与えてくれようとしてくださっている方だと私は思っています。そしてこのコーチングセミナーでは、私たちが自分の本当の大切な部分により深く気づいて、それを決して評価することなく一つの才能として伸ばしていくきっかけを与えてくれる非常に大事な気づきのセミナーだと思っています。